次のニュースです。岐阜の清流長良川、今長良川の水量に変化が見られます。これは1月末に美濃市須原で撮影された長良川の様子です。この映像を見た番組スタッフは、普段よりも川の水が少ないように感じました。河川環境や川の治水に詳しい岐阜大学の原田准教授は、川の水は実際に少なくなっていると指摘します。そうですね、夏の長良川と比べると今長良川を流れている水の量は随分少ない量になっています。原田准教授は川の水が少ない理由に昨年からの降水量が関係しているといいます。ここに出しているグラフは、長良川の上流の方に降った雨の量を月ごとに示しています。平年の雨の量がこの青で示されており、夏に雨が多く、秋から冬にかけては雨の量が少ないのが普通なんですけれども、去年の10月11月の雨の降った量が非常に少なかったのが、秋から冬にかけて長良川が渇水になっている原因だというふうに言えます。例年に比べて昨年の秋に降った雨が少ないため、川を流れる水も少なくなっていました。しかし川の水が少なくなっているのには他にも理由があるといいます。実はですね、川の形が変わってきていることによって水の量が少なく見えているという理由もあります。原田准教授によると、長良川では台風などによって引き起こされる水害を防ぐために国と県が川の工事を行っており、この工事で川の中にある土砂や石を取り除いたため、川の水位が下がっていると話します。実は同じ流量が流れていても、30年ぐらい前の長良川と現在の長良川を比べると1メートルぐらい水かさが少ない状態になっており、結果的に同じ量の水が流れていても水の量が随分少なく見えてしまうということが起こっています。水害を防ぐために川の土砂や石を取り除く工事は、川に住む生き物には影響がないのでしょうか。その影響はないとは言えません。長良川の中の見てみると、長良川が洪水の時に運んできた土砂、石ころや砂利が積み重なって砂州という地形ができています。それが普段は河原として見えているわけですけれども、水の中へ目を向けると、この砂州の盛り上がったところを乗り越えて大きな石がゴロゴロしているようなところを、非常に勢いよく水が流れ下っている早瀬という部分と、その早瀬のすぐ下流に水深が非常に深い淵という部分があります。この早瀬と淵が川の中の生き物にとっては非常に価値の高い住処なんですけれども、洪水の流れを良くするために、土砂をどんどん取り除いていくと、川がどうしても平らになっていってしまいます。すると普段の水の流れも薄く広く流れるようになってしまいまして、川の生き物にとって大事な早瀬と淵がなくなってしまうということが起こっています。長い年月をかけて形を変えてきた長良川は、今後も形を変えていきます。春になって気温が暖かくなってきたこともあり、これからは雪解けによって長良川の水の量は増えていく見通しだということです。岐阜県に住む人にとって身近な長良川を、これからも注目して見ていきたいと思います。